い、こんにちは、ニャです。ってことでね、新学期ガチャの新キャラ、学園レムーと、こちら、はい、GS シールフ、これを組み合わせた編成紹介していこうと思います。リダフルで組み合わせます。まあ、強いですよ。まあ、それはね、新学期ガチャの新キャラ2体組み合わせてるんですからね、最新ガチャの新キャラ2体なんで、まあ、弱いわけはなくてですね、まあ、どれぐらい強いかっていうと、環境トップレベルですね。まあ、一番強いとまでは言えないんですけど、まあ、でも強いです。環境トップレベルで強いですね。まあ、協調勝てるぐらいなんでね、まあ、それは強いですよ。で、今回なんですけど、このね、2体ね、まあ、特にレムーは交換可能なんで、まあ、取るかどうか考えてる人もいると思うので、軽く喋っておくと、確保推奨です。まあ、必須まではね、まあ、必須って言いたいんですけど、まあ、無課金の人も見てると思うんで、無課金の人がね、無理して弾を出すと、まあ、ちょっとね、それは違うかなと思うんですけど、美課金とか、あとはね、弾に余裕がある人に関しては、レムー取るのは全然いいと思います。で、シールフもね、5% なんで、まあ、引けたら嬉しいですよね。40% 自動回復ですから、まあ、後で詳しく喋りますけど、まあ、持っといた方がいいですよ。で、まずこのレムーですね、レムーがですね、こちら、超覚醒ね、冬持ってるんですよ。だから、冬無効貫通4つで火力が高いです。冬無効貫通4つ最近流行ってるんですけど、めちゃくちゃ火力高いんですよ。これね、あんまり言われてないけど、冬無効貫通4つ持ちのキャラは全部強いです。はい。あと言っておきます、これ。まあ、ネレとか、あと遊戯もそうですよね。全部強いです。はい。で、こいつスキブ4つと。で、クライム完全耐性を持ってます。これもね、偉いんですよね。やっぱ耐性持ってるキャラは偉いです。で、5ターンのスキルで、5ターンの間、5属性ルーレットですね。ルーレットループです。で、回復作んないんですけど、回復はね、ジースシールフが自動回復ループなんで、特に問題はありません。で、1ターンの間、自分の火力が 1.5 倍です。うん、偉いですね。で、リーダースキル、指15秒固定で火を6個繋げて消すと24倍、1000万ダメージ、火属性の HP が 4.2 倍です。はい。まあ、4.2 倍リーダーで、まあ、耐久値的には申し分ないですね。で、指固定なんですよ。これも偉いですよね。指現象っていうね、そういうめんどくさいギミックを食らわないので、安心して戦います。で、あとね、まあ、火を6個繋げて消すとっていうリーダースキルなんですけど、まあ、倍率が出ると。で、無効貫通組むんですけど、13秒もあればね、正直無効貫通だけなら全然組めると思います。ね、盤面最大をね、毎回組めとか言われたら無効貫通プラスね。まあ、ルーレットは込みでね、きついと思うんですけど、別にね、この編成自体は無効貫通さえ組んじゃえばいいので、むしろ13秒固定はありがたいと思ってください。無効貫通パで13秒固定はありがたいです。はい。ね、いくらでも組めるんでね。はい、無効貫通だったらね。という感じになっております。そしてですね、あ、ちなみに、レムーですね。今は全然関係ないんですけど、シバドラリーダーとしても優秀ですからね、これ。火6個消しで24倍で1000万ダメージなんですよ、固定ダメージ。で、はい、これですね、冬まで持ってるんで、あ、スキブ持ってるんで、スキブ6個にできるんで、結構ね、普通にシバドラリーダーとしても優秀なんでね、まあ、シバドラリーダーとして取るのも全然いいと思います。はい、そしてですね、相方です。相方こちら、はい、CS ですね、CS ジールフです。あ、GS でした。GS シールフです。こちらがですね、22ターン変身キャラで、1ターン変身としながら変身します。で、スキブ3つですね。で、変身後がこちら、はい、スキルですね、5ターンのスキルで5ターンの間、HP が 40% 回復、1ターンの間、上限が80億になりますということですね。まあ、今回はね、強調っていうね、かなり超重力が強いダンジョンで使うんで、火力覚醒はですね、ほぼないに等しいんですけど、まあ、それでもですね、80億が上限で出るのは強いかなと思ってます。まあ、今回のね、超重力に関しては使えないけど、まあ、この80億で、まあ、リダフレでね、あるいは種属性、副属性で160億出るってなってるですね。で、なんといっても自動回復ループですから、自動回復ループは代用効かないことが多いんで、絶対持っといた方がいいと思います。はい。まあ、特にね、シバドラとかのね、サブで使う可能性もあるので、まあ、リーダーで使う可能性もあるか。あるので、持っといて絶対そうないですね。で、リーダースキルは HP 2.2 倍、6消しで半減22倍、4項目加算です。はい。こいつがね、6消しで半減なんですよ。だから、ま、さっき、6消しでね、また倍率でよってレムの話したんですけど、だから6消しで耐久もしなきゃいけないってことになっております。まあ、そんな難しくないですね。どっちみちルーレットがあって13秒固定なんで、まあ、火取り出すのはね、6個なんて全然簡単だから、まあ、そんな難しくはないって感じになっております。そしてですね、今回なんですけど、まあね、自動回復ループといえばでですね、まあ思い浮かぶやつがいると思います。はい。まあ自動回復ループで言って思い浮かぶやつって思い浮かぶことですね。まあ、何かっていうと、まあ自動回復とセットなのは、そう、軽減ループですね。で、火もね、軽減ループの優秀なキャラクターがいて、まああいつです。アレンドって言うんですけど、アレンドがいるんで、今回は GS シールフとアレンドでね、軽減ループ自動回復ループ。そして、はい、こちら。レムーでルーレットループですね。ループループループ3つのループで戦う編成となっております。かなり強いですね。やっぱループするものは大体全部強いですからね。はい。ということでやっていきましょう。協調に学園レムー ×GS シールフです。はい。見てください。どうぞ。さあ、ってことでね、やっていこうと思います。ダンジョンは協調です。だいぶインフレしてきてね、いろんなリーダーで協調も勝てるようになってきましたね。で、まず今回なんですけど、今回レムーと GS シールフ、そしてアレンドはループですね。まあ、生成ループと軽減ループって感じです。で、まず1回層ダブルゼータでチーリン打って、で、シールフ変身しましょう。
で、会話打って遅延をかけて3ターン待っていきます。早速ね、会話、はい、活躍しております。取りましたでしょうか？はい、1コンボして、はい、さらに1コンボ。で、さらに、はい、1コンボしましょう。よし。で、続いて、遊戯の武器、撃ちましょう。この遊戯の武器もね、まあ、無効貫通のパーティーでね、組む、使う可能性あるよって言ったんですけど、まあ、早速ね、無効貫通のパーティーで使ってますね。で、リダチェンしましょう。で、アレンド撃って、で、ウルフ撃ちましょう。はいと。さあ、ギアステップと。よし、これで殴っていきます。はいはいはい。さあ、無効貫通ですね。はいはいはい。よしと。はい、OK です。で、無効貫通だけでいいです。なんか余分に、ね、火消す必要はないので、ここは温存しておきましょう。はいと。よし。で、突破していきまーす。正直ね、76番面だから、ちょっとね、パズル苦手病発動する人いると思うんですけど、無効貫通組めばいいだけなんで、ただね、無効貫通のドロップが欲しいから76使ってるみたいな感じなんで、そんなにね、気にする必要はないです。はい、で、続いて2階層ですね。2階層ここグレモリ打って覚醒無効解除していきましょう。はいと。で、無効貫通組んでいきましょう。はいはい。さあ、無効貫通と。よし。はい。でね、火はなるべく取っときましょう。はい、OK です。これで突破していきます。はい、こんな感じでね、別に組むのは無効貫通だけなんで、そんなにね、76だからしんどいとかいうことはないですね。はい、ってことで続いて3階層です。3階層ここ耐久必要ですね。で、次、グレモリーが撃てるタイミングでダブルゼータ撃って突破してください。はいと。さあ、では耐久です。はいと。火6個消しね。で、適当に待っていきましょう。はいと。よし。はい、で、パワーフィスト。はい、攻撃受けて、攻撃受けて、攻撃を受けますと。で、さらに耐久していきましょう。はい、6消しと、適当にコンボしてね。はい、火を集めましょう。はい、OK です。こんな感じですね。で、待っていきましょう。はい、はいと。はい、OK です。さあ、続いて、パワーフィストと、攻撃を受けて、はい、またね、火6消しで待っていきましょう。やっぱ76だとね、欠損しないですね、なかなかね。はい、ちゃんとね、他のドロップ消してあげれば、その欠損は怖くないです。はい、OK ですね。今日無効貫通関係ないですね。はい。よしと。さらに待ちます。はい。さあ、レムー溜まりましたね。こっからはね、レムーのルーレットループも発動します。はい。さあ、アウルフ撃ってますね。はい、ギアステップと。で、はい、レムー撃って、はい、火取れますね。こっからはもう欠損する心配はないですね。ルーレットがあるので。はい、さあ。で、6消しして、で、関係ないドロップはちゃんと消しましょう。はい、OK です。よしと。はい、はい。はい、OK です。さあ、ってことで、そろそろ次ぐらいにもう溜まるかな、グレモリーが。で、ちょうどアレンド溜まったんで、アレンドが火を作るんで、はい、ダブルゼータ撃って、で、アレンド撃って、火作りながら軽減ループと。よし。じゃあね、火取り出して無効貫通組んでいきましょう。はい、はい。よしと。さあ、無効貫通組んで、で、あとは関係ない色のドロップ消してと。はい、いいですね。OK です。これで削っていきましょう。はい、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 はい。いいですね。はいと。さあ、落ち込んでおりますが、これで突破していきます。さあ、続いては、4階層ですね。4階層ここね、ダブルゼータ継続なんで、そのまま倒しちゃってください。で、消せない回復はグレモリーにしてください。で、今ちょっと使ってて思ったんですけど、使ってて喋ってて思ったんですけど、最近なんだかんだ無効貫通パ来てますね。遊戯もしかり、闇ラジオもそうだし、で、このね、ウルフとかの、レムーもそうだけど、いや、無効貫通パ強いですね、最近ね。まあ、なんかロボット使ってると、無効貫通わざわざ使いたくないみたいな、思ってる人いるかもしれないですけど、多分一回使ったら、ああ、無効貫通強いんだ今って思うかもしれないですね。最近結構無効貫通パー全体的に環境来てるような気がしますね。はい。ということで突破していきましょう。はい。OK です。突破です。さあ、続いては5階層ですね。はい。5階層はね、ここまあトゲ作ってくるだけなんでね、そのまま殴っていきましょう。はい。ただ無効貫通組むとき、結構このトゲがね、嫌な気持ちですよね。トゲなんでこれ実装したんかな？はい。しんどいよな、普通に。トゲのせいで、まあ、無効貫通はまだいい方だけど、他色とかがすごい使いづらくなってますからね。これね。はい。さあ、無効貫通のために、はい、火を取り出して、もうトゲはね、はい。どうしようもないんでね。はい、OK です。無効貫通組んで殴っていきましょう。はい、削ります。さあ、ちょっとね、コンボ数足りなかったんで、削りきれなかったですね。
はい。まあ、2パンのはずだったんですけど、しょうがないから。はい。ここは3パン目ですね。さあ、サザビー打って、で、火は取ってきます。はい、斜め入れてと。はい。よし。さあ。あとはルーレットの無効貫通完成ですね。なるべくトゲ消したいです。よし、回復。オッケー、ヒート。よし、無効貫通組んで、これで半分まで削りました。トゲもだいぶ削ったかな。はいと。よし。では。はい。攻撃を受けて、で、殴っていきましょう。よし。で、レムループですね。はい。で、地味にね、まあ、ここね、まあ、しょうがないんですけど、76の外にね、ルーレット出されると、次54番目にされた時に、いなくなっちゃうんですよね。はい。気をつけなきゃいけないですね。はい。ということで、しっかりとね、火以外のドロップを消しながら、殴っていきましょう。はい。OK。無効貫通と。さあ、突破していきましょう。トゲは1個残しですね。はい、突破と。さあ、続いて。次です。次は、6階層ですね。6階層ね、ここダブルゼータをあと2まで貯めてから突破してください。で、ホブラはね、コンボ現象注意して、スーターン殴ってから突破。で、カムイは、リダフレデバフ注意して、サザビー撃って突破ですね。で、セロは、遅延分耐久してから突破してください。で、まずはね、トゲを消しましょう。はい、トゲ消して、で、はい、火は6消しです。はい、OK です。これでトゲは全部消せましたね。トゲ全部消せて、はい、余分なドロップも消せましたと。はい、OK です。さあ、じゃあもう倒しちゃって OK です。はいと。よし。で、サザビーは基本的に自由に打っていいんですね。今回はアレンドがあるから、アレンドが火作ってくれるんでいいんですけど、もしね、盤面なかったら、ここはサザビー打っても OK です。はい。さあ、ダブルゼータね、あと2まで貯めましょう。いや、はい。さあ、はい、火残しで耐久と。よし。はい。なんだかんだね、ダブルゼータも結構優秀ですね。はい。76枠でね。はい。ということで、グレモリーは溜まりました。今溜めたいのは、ダブルゼータね。はい。火6消しして。で、毒は、はい。火に変えちゃいましょう。はい。OK です。はい。火に変えてね。せっかく火なので。よしと。はい。で、火は温存目で、殴っていきましょう。よし。はい、はい。コンボ現象もあと2ターンですね。よしと。さあ今これ6消しでこの火力だからね。なかなかに火力高いですね。よし。では行きます。はいはい。さあ、余分なドロップは消しますと。はい。で、はい、無効貫通を組んでいきましょう。はい、OK です。で、突破していきましょう。はい。コンボはしっかりと9コンボ、10コンボと。はい、突破していきます。うん、いいですね。さあさあ、続いては、7階層です。7階層ね、ここ、イザナミ、光の方はですね、あと1まで、1コンボした後にシャザビー打って突破してください。で、闇の方はですね、あと2でダブルゼータ打って、正方形8コンボでワンパンですね。もちろん2パンでも OK です。はい。さあ、シルフ打って、で、レムー打ちますと。さあ、ちょっと盤面が悪いので、はい。よし、火をね、溜めながらですね、待っていきましょう。はい。あと2で突破ね。よしよしよし。はいと、OK ですね。6消し耐久。はい。はい、OK ですね。さ。じゃ、もう一旦火の6消しして待った後に突破していきましょう。さあ、火取っていきましょう。あ、ダブルゼータ打ちましたね。はい。さ、ということは、殴っていくのかな？はい、火取って、火取って、火取って、はい、火取ってきて、火取ってきて、火取ってきて、はいですね。向こう側に組もうとしますね。はい、OK です。完璧ですね。はい、無効貫通で殴っていきましょう。ワンパンでもツーパンでもどっちでも大丈夫です。はい、今回は、はい。さあ、ちょっと残りましたね。で、指現象と。指現象はね、これね、指固定なんで効かないんですよ。これもね、やっぱね、強いところなんですよね。はい。さあ、ということで殴っていきましょう。はいはい。さあ、6消しの、はいと、6消しと。はい、OK ですね。まあ、これで倒せそうですね。はい、OK です。よし。で、ちょっと削り切って、これで突破と。さあってことで続いてです。続いては8階層ですね。8階層、ジークフリンとはトゲ注意して、正方形10コンボで 50% まで削れますと。で、クフリンは若干目覚め注意してワンパン。で、ヴァンパイアもワンパンですね。はい。じゃあ、無効貫通組んでいきましょう。アレンド打って。はい。さあ、無効貫通組めないですね。まずは、6消しで耐久と。はい、OK です。両面待ち。入らず。はい。これで76番目も戻ります。で、自動回復。はいと。さあ、ドレインフラングと。はい、戻りました。では、殴っていきましょう。さ
幸いなことにね、場面ね、結構あったんですけど、一旦ね、待ちます。はい。さあ、火はね、温存目で回復しながら殴っていきましょう。まあ、回復はね、自動回復が主なんですけどね。はい、ということで殴ります。はい、よし。さあ、暗闇来て、ドレインファングと。はい。さあ、レムー打てますね。で、自動回復もループです。さあ、で、レムー打って、殴っていきましょう。はいはい、火取ってきて。はい、火取ってきてと。さらに火取ってきて。はい、これで無効貫通組みますね。無効貫通組んで。あとは適当にね、コンボ組みましょう。しっかりと。はい、埋めてと。はい、OK です。余分なドロップ消しながら無効貫通組んで、これで突破していきましょう。はい、と。さあ、突破です。続いては9階層ですね。9階層ここ突破時ダブルゼータのスキルターン注意して殴っていきましょう。で、ゴエモンの場合は正方形プラス火の三ゲシの10コンボ。ノアは3ターン待ってからサザビー打って正方形の火の三ゲシの10コンボ。で、天狗ですね。こいつは正方形の7コンボで倒します。で、アルスはね、正方形の10コンボで倒してください。で、絆回復必要な場合はグレモリー打ってください。はい、と。よし。さあさあさあ。では行きます。はい、火取って。はい。さあ、6ゲシでね。はい、まずは耐久。よし。はいと。いいですね。で、攻撃を受けます。はい、はい。さあ。はい、OK です。で、ここで何やってるかっていうと、ダブルゼータがね、溜まるようにしてます。ダブルゼータあんまり早くね突破すると、次溜まんなくなっちゃうんで、少なくともね、ダブルゼータがちゃんと溜まるように耐久してます。はい。さあ、アレンドで軽減ループ。よし。でも、無効貫通いっちゃってもいいですね。はい。ということで。よしよしよし。はい。組んで、あ、無効貫通いってないですね。6ゲシですね。はい。まだ耐久してます。ダブルゼータのスキルターンがね、今わかんないんですけど、はい。ダブルゼータのスキルターンを待っております。はいと。さあ、ダブルゼータ溜まりましたね。OK です。じゃあ突破しても OK ですね。はい。さあ、ギアステップして、はい、自動回復ループ。で、ルーレットもループと。で、はい、無効貫通狙えたら狙いたいですね。火取って、はい、火取ってと。はい。さあさあさあ。はい、よし。まとめて、OK ですね。無効貫通組めました。はい、突破していきましょう。よしと。はいはい。はいはいはい、OK です。突破していきましょう。さあ、続いては10階層ですね。10階層ここね、シャイターンはダブルゼータ打って正方形の7コンボ。ジーニャもダブルゼータ打って正方形の7コンボ。タナトスは十字しながら耐久してください。で、あと1でダブルゼータ打って正方形7コンボで倒しましょう。今回シャイターンですね。はい。さあ、シャイターンはダブルゼータ打って、正方形で殴っていきます。はい。さっきね、ダブルゼータしっかり耐久して、溜まってたんで、このまま、殴って突破していきましょう。はい。OK ですね。はいはいはいと。よし。はいはい。はい、はいと。はい、OK です。突破していきましょう。さあ、続いては11階層ですね。11階層ダブルゼータは継続で正方形10個ぐらい殴っていきましょう。はいと。さあ、いきます。指現象はね、指固定なんで関係ないです。はい、サザピー打って、色変えと。で、正方形組んでいきましょう。はいはい、正方形。はい、で、平積みと。はい、いいですね。これで削って突破していきます。はいはいはい。はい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 と。はい、OK です。突破していきましょう。さあ、続いては、12階層ですね。12階層ここね、ガイノートは光と闇の吸収の時に光消さないようにしながら攻撃してください。で、正方形の火の三ゲシの12コンボで倒せます。で、リンシアはね、グレモリー撃って正方形の7コンボで倒せますね。ノルデスは正方形10コンボ。で、ゼローグも正方形11コンボで倒せます。はい、じゃあ殴っていきましょう。はいはいはい。さあ、まずは6ゲシで耐久。で、トゲも消しましょう。はい、トゲがあるとね、思うようにパズルできないですからね。はい、これでトゲ2個になってますね。よし。さあ、毒もらって。まあ、毒はね、火みたいなもんだね、これね。で、スキルターンですね。ちょっとスキルダメが必要そうですかね。はい。さあ、火取って。あ、向こうからも組んでるかな。はい。よし。さあさあさあ、はい。火組んで。さあ、トゲ結構触っちゃいましたね。はい。OK です。
はい。ではね、しっかりと殴って突破していきましょう。多少ね、毒消しても別に自動回復の範囲内なんでね、大丈夫です。はい、突破と。さあ、ってことで、続いては13階層ですね。はい。13階層の次ね、サザビーが撃てると安心です。で、千里の場合は、遅延耐久した後に正方形の10コンボ。で、こいつですね、ブラックマンは、ウルフとレム撃って正方形の3コンボ。で、三消し、正方形の三消しの10コンボか、サダビー撃って正方形10コンボでワンパンできます。まあ、ツーパンしても全然大丈夫です。で、50パン以下すると、覚醒無効来るんでそこだけ注意してください。はい。さあ、ということで正方形組んで、はい、全力コンボですね、ここはね。はい。さあ、できればワンパンしちゃった方が楽なので、はい、しっかりと組んで、これで殴っていきましょう。はいと。さあ、12コンボ、たこ焼きも入りました。これはね、大丈夫そうですね、ワンパンです。さあ、ということで、ボスです。ボス、まず第一形態ワンパンしなきゃいけないですね。はいと。さあ、では、ここはね、サザビーがあると安心って感じです。で、泥鏡2個含む火の三撃の14コンボで倒せます。はい。サザビー撃って火を作ります。で、泥鏡すると。これで大丈夫ですね。はい。殴って突破していきましょう。はい、三撃。三撃。はいと。で、はい、適当に消して、はい、OK です。さあ、突破していきましょう。はい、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 はい。14コンボと。いいですね。これで、突破です。よし。さあ、続いて第2形態ですね。はい。さあ、第2形態ですね。ここ、正方形10コンボ。で、20% 削れます。で、サザビー打って、正方形の火の三撃の12コンボで 50% 削れるって感じになっております。まずは闇花火なんで、ここはね、諦めです。はい、闇花火と。あ、頑張ればね、正方形組めるかもしれないですね。はい。さあ、火取って、火取って。はい、3つしか取れませんでした。これで、ね、痛手です。はい。火取って、火取って。はい、これで、6消しと。はい、で、火はね、なるべくね、集めておくといいかなって感じですね。はい、はい、と。よし。さあ、不吉な予兆。で、指現象はね、指固定なんで関係ないですね。さあ、では、無効貫通組んでいきましょう。火取ってきて、火取ってきて、はい、OK です。で、殴っていきましょう。はいと。よし。これで削っていきます。はいはいはい。はいと。さあ、10コンボです。削っていきましょう。いいですね。不吉な予兆、暗闇になって、トリリオンメテオ。さあ、サザビー打っていきましょう。で、無効貫通組んでいきます。はい、いきます。はいはい。はい。無効貫通と。で、余分なドロップは消しながら。はい。OK です。こう水にしたいですね。OK です。これで殴っていきましょう。はいはいはい。はいと。これで半分ぐらい削れるかな。ああ、いいですね。いい削りです。じゃあ次、無効貫通組めば倒せそうな雰囲気出てますね。で、ルーレット消せます。ルーレットループでね。はい。で、自動回復もループしましょう。ギアステップシールフです。で、レムーン打って。で、殴っていきましょう。はいはいはい。さあ、はい。はい、正方形組んで。で。よしよし。で、はい、いい感じに組んでいきましょう。はい。OK ですね。これで削っていきます。はいはいはい。正方形組んで。よしと。はい、突破していきましょう。さあ、続いては、ラスト、16階層、ラスボスですね。こいつはですね、まずトゲは耐久してください。で、正方形10コンボで 20% 削りましょう。はい、削れます。で、サザビー打って正方形の火の三消しの12コンボで 28% 削れるって感じになっております。はいと。さあ、ではね、アレンド打って、はい。で、耐久です、ここね。トゲがどうしてもね、きついので、ここはね、もうトゲ消し去っちゃった方がいいですね。はい。よしよしよし。はいと。さあ。OK ですね。しっかりと組んで殴っていきましょう。よしよしよし。はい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 と。さあ、削ります。いいですね。トリリオンチェーンと。さあ、ロックされました。ではね、これはもうね、トゲはね、消すしかないですね。はい、しんどいんですけど、トゲはね、危ないんで、はい、ログ消ししながら、消していきます。はい、OK ですね。トゲ消しながら、6消しと6解除しました。よし。はい、自動回復、不吉な余興、で、トリリオンチェーンです。はい、ロックされましたと。
った。はい。とりあえず、録消しして。はい。録消しになってないですね、地味にね。はい。で、拾って、で、録解除してと。はい。で、殴れるときは待ちましょう。はい、OK です。よしと。はい。で、今ね、録消しミスったかもしれないです。あ、ミスってないね。ミスってないですね。はい、OK です。え、ミスってる?やっぱり。はい、今、ミスってない?ミスってる?ミスってるかもしれない。ミスってない?どっちだ?わかんないよ。はい、今、死んでないからいいですね。はい、じゃあ、6解除して、サザビー打って、で、無効化圧今回ね、組みそうな場面なんで、はい、しっかりね、はい、組みたいところですが、はい、結局ね、トゲ目覚めを消すことに専念しましたと。はい。さあ、6消しと、6解除。はい、これで待っていきましょう。はいと。はい、待ちです。よし。さあ、トゲはあと8ターンですね、長い。さあ、ルーレット消されました。で、自動回復ループと。よし。さあ、レム消して、で、殴っていきましょう。はい、トゲ消して、で、火は6消し。で、はい、トゲ消して、はい、いいですね。はい、はい、はい、これで削っていきましょう。待っていきましょう。はい、はい、と。はい、OK です。トリリオンブレス、で、なんとかと。よし。さあ、いきます。さあ、はいはい。さあ、6消し。はい、OK ですね。これで待っていきましょう。よしよしよし。さあ、ということで続いて。暗闇になって、はい、トゲはあと6ターンですね。はい、またトゲ化されましたと。で、アレンド打ちます。軽減ループですね。軽減ループ打ち忘れ気をつけてください。火作ってくれるからいいですね。はい、トゲを消していきましょう。で、6消しもしていきましょう。はい、ログインした。で、トゲも消します。はい、OK でーす。はいはいはい。よし。はい、ということでね、さらに待っていきましょう。よし。不吉な予兆、トリリオンサイン。よし。では、行きます。はいはい。火を消して、はい、正方形組めますね。正方形組んでいきましょう。正方形と。よし。で、適当にコンボしていきます。よし。OK ですね。これでね、はい。美削りしながら殴っていきましょう。よし。さあ、あとちょっとで半分ですね。トゲはあと4ターンです。いい感じですね。さあ。ではまたね、はい。火録撃しながら耐久していきましょう。あ、トゲがね、なくなるまではね、あんまりね、身動き取れませんから。はいと。よし。OK です。これで待ちです。はい、不吉な予兆と、トリリオンチェーン、ブロックと。はい、シールフでね、自動回復ループは継続です。で、ルーレットもループさせましょう。さあ、トゲ持ってね。トゲを、はい、消して6消しと。はいはい。さあ、OK ですね。トゲをね、すべて消せました。はいはいと。よし。待ちです。いいですね。で、不吉な予兆、攻撃を受けます。さあ。次です。火持って、火は、はい。あわよくば無効貫通。さあ、ミスりましたね。1ミス。さあ、火持ってるんで、最後着地でね、無効貫通組めば OK ですね。はい、ということで殴っていきましょう。OK です。これでやっと半分ですね。トゲは、はい、あと1なんで、ついに、ね、トゲも終わって、のびのびパズルが可能です。はい、ルーレット。そして攻撃と。トゲももらいました。さあ、ではまたね、トゲを消して。で、はい。火は6消しと。はい、OK です。さあさあさあ。はい、HP は回復ね。で、攻撃を受けます。はい、アレンドはループです。火がね、すごい固まってるんですけど、ちょっとトゲがね、はい、危険なんで、6消しで、はい、待ちましょう。今は、はい、5消しになってたんでね、危なかったですね。はい、トゲ消しながら6消しと。で、いい感じにね、他の色も消えてくれました。はい、OK です。で、自動回復ですね。よし、攻撃を受けます。さあ、グレモリーの裏のね、溜まりましたね、会話がね。はい、サザビー打って、で、殴っていきましょう。よしよしよし。無効貫通が組めそうですね。
はい。OK です。正方形で、あとはね、うまく敷き詰めるようにパズルしていきましょう。はい、OK です。完璧なパズルですね。これで削っていきましょう。はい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 。はいはい、14コンボと2を敷き削ります。やっぱトゲがなくなったらね、やっぱパズルしやすいですよ。はい、ということで。いいですよ。はい。さ、シール振って自動回復ループ。で、はい、レムーンも打ってね。でも、無効貫通組めば倒せちゃいそうなんで、ここね、頑張ってパズルして倒しちゃいましょう。さあ、いきます。火取ってきて、毒も火になるんでね。あ、いや、はい。さあ、はい、正方形と。はい、正方形と。よし。さあ、で、たこ焼きも発動させて、はい、無効貫通ずれてるから直して。はい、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 OK です。これで、やっとね、倒せておしまいでーす。はい。ってことでね、よかったらね、高評価とね、チャンネル登録よろしくお願いします。立ち回りとタイマーはこんな感じになっております。はい。続いてね、代用解説やっていこうと思います。いつも通り、代用の前に編成紹介すると、学園レムーにマッハ、アレンドにチーリン、グレモリーにカイバ、ダブルゼータにリクー、サザビーにユーギ、シールフにリクーです。継承は全部スキレベ1で OK で、HP プラプラが2つついてます。必要 HP は97万6千ですね。必要スキル21で、バッジは HP、リダフレ逆は NG です。武器の役割と代用候補なんだけど、武器全体でチーム HP が10個、封印と L 字と十字が必要です。マッハは無効貫通とリダチェンが役割で、火力注意してリダチェンで OK で、シャア専用ザクとか、オパチャとか、グルートがおすすめです。続いて、学園チーリンです。これはチーム HP と封印と L 字と十字と一段ヘイストが役割です。HP 封印、L 字十字注意してヘイストで OK で、ウィザードとか、サイレント、レイランとか、シャデルとかがおすすめです。続いて、カイバです。これはチーム HP と威嚇が役割です。HP 注意して威嚇やヘイストで OK で、キルバーンとか、ユージローとか、戦国とか、ドフラミンゴとか、緑オーディンとか、アイアンマンとか、メビウスとか、マーメイドがおすすめです。続いて、リクトです。これはバインドとチーム HP と無効貫通とバランスキラーが役割です。HP 火力注意してバインドプラス火力盛りで OK です。カミナとかディオとかジースウルフがおすすめです。続いて遊戯です。これはチーム HP と無効貫通と3ターンヘイストが役割です。HP 火力注意して威嚇やヘイストで OK で、ホノリンとかポップとかマリエルとかバルディンとか学園レムーとかハロウィンイーリアがおすすめです。続いて本体代用のための役割です。アレンドはスキム2でチーム HP で6解除変換と軽減とエンハンスが役割です。スキム HP ロック火力注意して軽減ループで OK です。マトルとかチウとかラクシュミとか飛距離とかタロウとかハロウィンチャコルとかニューガンダムがおすすめです。続いてクリスマスグレモリーです。これはスキブ6で、お邪魔で、雲で、非生成と消せない覚醒無効回復が役割です。スキブ、お邪魔、雲に注意して消せない覚醒無効回復で OK で、正月プリシラとか、クリスマスタマドラとか、ニンノとかがおすすめです。続いて、ダブルゼータガンダムです。これはスキブ4で、お邪魔で火力枠で、76枠で、自己エンハンスとダブル吸収が役割です。スキブ、お邪魔、火力注意して、76枠とかダブル吸収で OK で、フィドーナとか、ロジェロがおすすめです。続いてサザビーです。これはスキブ2で火力枠で6解除変換と泥鏡と敵属性変化が役割です。スキブ火力注意して火力枠で OK で、6連とかマドゥーとかダブルゼータとかマームがおすすめです。ということで以上です。もしね、参考になったら高評価とね、チャンネル登録よろしくお願いします。じゃあねー、バイバーイ。